これ行った方が楽しいなって思って行ったからや。アメリさん、はい。ターニングポイントって、うん。ご自身で、うんその時って分かるもんなんですか？その瞬間が。いや、その瞬間は分からないかもしれないよ。過ぎてみて、はいターニングポイントって、あれがそうだったんだなっていうのが分かるかもしれないね。なるほど。うん。過ぎてみて、やっと振り返ってみた時に、あれがあったからかっていうのがあるんで、その時には分からないけども、でもなんとなく直感で、これ行った方が楽しいなって思って行ったからや。なるほど。だから楽しいって思ったらやった方がいいんじゃないですか。なるほどですね。心がこうだったら、うん。こう。そう。いいですね。なるほど。ありがとうございます。